こんばんは。この前挙げた永久期間の案として考えられたこちらのおもちゃですが、玉の数が奇数を満たがってる人がいたので作りました。早速回していきましょう。重心位置も表示して、まずはモーターで回転させます。ある程度の速さで回転させたところで、モーターのスイッチを切ると止まりますね。ボールの数は関係ありません。でもゆっくり動かすと球の動きが違って面白いですね。逆回転バージョンもどうぞ。もう一個の疑問、他の人の動画より止まるの早くない？これについては、本物の火星人が変身してましたが、その通りですね。一緒に回転する板に対する球の質量によって、回転に与える影響が変わります。今から、球の質量を10倍にしてみます。重心位置に注目してください。重心位置が下がりました。この重心位置は、球だけの重心ではなく、回転する板も含めた重心位置なので、質量によって位置が変わります。これで回転させると、さっきよりすぐ止まりますね。今度は、最初の質量の10分の1にします。重心位置が中心に近づきました。では試してみます。見ての通り、モーターをオフにしても、すぐには止まりませんね。球が軽いので、板の回転に与える影響が減っただけです。さらに球を軽くして、最初の質量の100分の1にします。そして高速で回転させてから、モーターを切りましょう。回転速度を上げます。モーターを切りました。玉の見た目の大きさが変わってないので、わかりづらいですが、回転する木の歯車に、BB 弾が入ってる程度ですかね。なかなか止まりません。これは、中の玉が回転を後押ししてるのではなく、回転する箱の中に軽いゴミがあるだけです。今は空気抵抗とか摩擦とかない空間なので、中の玉の質量がゼロ、つまり玉がなかったら回り続けます。では、早送りしますね。結局止まります。